ちの上に奇妙な出来事が起こり、しかもしばらくはその起こったことさえ気がつかないことがあります。私がそのもう藤原さん自体にも緊張しちゃってたので、それをきっとほぐすために、じゃあちょっと今ハグしてみてってなって、はい、でも内臓でいけるハグとかします。はい、ちょっとハグしてこれもしかないハグそれでも止まっちゃってちゃんとハグやってください。大丈夫か、ハグハグ頑張れよ、ハグハグ大丈夫、はい、じゃあその頃大丈夫だ、それで、それじゃ多分なんか足りなかったのか、石野様抱っこって言って急にされて、で藤原さんも何のためらいもなくそのわーって感じだったんで、はい、ではまた抱っこ、大丈夫か、大丈夫か、ただただなんか恥ずかしかったですね。心はここのシーンは現実ですか、現実です。現実ですよね。俺が風間君と会ったのは、秀吉と会ったのは現実です。現実です。ですよね。あの、バーって、豊吉さんがこうやってる車のシーンが現実です。小説です。あれが小説です。難しいですね。はい、小説です。その思いはあっていいですよ。秀吉が手を叩く、ピーターパン、そこ、あれがあった。そう、だから秀吉に手を叩かせてるのが豊吉なんです。あ、俺がそうだ、書いてるんだ。そうなんです、そうなんです。ああ、なるほどね。じゃあそこで俺がやるのはどっかでありですね。はい、パソコン前でやるのはアパートです。アパートです。ああ、なるほど、なるほど。ここな。あってる、俺もだってこの間こういうショップで会ったのが現実で。これ見てるんすよ。見てるのが現実。同時進行で小説があって。津田がいて。だから僕は二人いるってことです。小説の中の津田と僕が。じゃあ何だっていいじゃないですか、笑って、笑ってる、だってこれはフィクションを僕は想定してるわけだから。まあ本当に自由にやらせてもらって、逆にそれがまあプレッシャーというか、あのこう自由にやらせてもらった分、自分の中でこうイメージを膨らませなければいけない部分が多かったので、そこは何かこう監督の意図なのか手法なのか、まあ今ちょっと分かんないですけども、なんか試されてるようなね、そういう感じがあって、これが問い返しの部屋です。プライベートは男前にしてくれっていうふうな発注して、こういう形の衣装になってるんですけど、なんかそういうことか、テーブルをこうやってあげて、あぐらかいて大丈夫ですか、一橋がすごいなぁ。なんか、あんまり、焼きそばで、喜んで。喜んで。どんな感じなんだろうね。なんか、こうやって一口食べて、もう一回ここに入れて、やったら、なんかいっぱいいっぱいすぎて見せたのかなと思いながら、ね、ちょっとやってみたんですけど。いや、真面目なんですよ、やっぱりね、真面目で、うん、素晴らしいと思いますよ。で、芝居見てやっぱり考えてきているし、うん、それが外れることはあんまないし。こんばん、こんばん、よーい、はい、はい、ななみの相手は晴れ山、その後失踪した。これ津田っていうデリヘルの運転手と、これ津田っていうデリヘルの運転手、カット、オッケー、大丈夫、
カット OK OK なんかそもそもちょっとなんか落ち着いちゃってるかもしれないですね、これ座ってること自体が。あの後ですもんね。そうなんですよ。そうですね。落ち着きのない感じ。そうですね。よーい、はい。ママはあの町の出身だから倉田の噂知ってますよね。倉田を見逃してくれたってことですかね。俺もセーフなの。偽札のことだって悪いのは俺じゃないし、知らないうちに押し付けられただけで。そうなの？え？巻き込まれただけなのかな。そうでしょ、俺悪くないでしょ。こっちの見せて。こっちの見せて。すいません。もう一回もらってもらえますか。あ、こっち…今ちょっと使えることをマイク抜けちゃったんです、すいません。こっち、こっちって誰？こっち。マイクちょっと…すいません、失礼しました。すいません、もう一度はい、さあ、よろしいですか。いい、お願いしますよ。失礼しました。すいません、ありがとうございます。谷は浴衣入ってんの？ハト。ハト？ハ？どういう意味？この男が書いた小説は現実になる。書いちゃいけないこと書いてない。彼の話は嘘か本当か。フィクションですよね。その質問は受け付けない。事実だったらとんでもない。起こるはずのないことが起こってる。この男が書いた嘘を見破れるか。鳩の撃退法。この物語の終止符はあなたが決める。